正直に聞きます。あなたは自分って運がいい人だなと思いますか？チャンスが来ない。人間関係が重い。頑張っているのに流れが変わらない。もし今、なんか停滞している、そんな感覚があるなら、それ、才能でもあなたが悪いわけでもなく、状態がずれているかもしれません。ちょっと不思議な話をします。脳科学では、脳は現実をそのまま見ていないと言われています。量子力学の世界では、観測によって現実が確定すると言われています。引き寄せの世界では自分の状態が現実を引き寄せると言われている。言い方は違うけど、実はみんな同じことを言ってるんです。運がいい人とそうじゃない人の差は何が起きたかじゃない、どんな状態で生きているかの差なんです。今日は継続が大変な筋トレや読書や瞑想と違って負担が軽く続きやすいけど3日で運が良くなる状態を作るための7つの神習慣を脳科学、引き寄せ、成功法則の3つの視点で紐解いていきます。今回の動画であなたの運のスイッチを押していきましょう。なぜ運は作れるのか。まず大前提。運って神様がランダムに配っているものじゃありません。脳科学的に見ると、運の正体はチャンスに気づくか、チャンスが来た時にどう動けるか、意味付けをどうするかのこの3つなんです。そしてこれを決めているのがあなたの前提と状態。だから運がいい人は無意識に運が良くなる状態を作っている。逆に運が悪い人は無意識に運が下がる状態に入り続けている。ここからはその状態を切り替えるための神習慣のご紹介をしていきます。神習慣その1、運がいいと思い込む。脳科学的に見ると、脳は現実をそのまま見ていません。前提に合う情報だけを拾います。これをラスと言います。自分は運がいいという前提を持つと、偶然、ご縁、チャンスの情報を脳が集めてきてくれて、気づく回数が増える。これまで素通りしていたチャンスに気づく回数が増えるということは、運が良くなることでもあるんです。引き寄せ的に見ると、思考を現実化するという概念があります。うまくいくと思い込めば生きやすいし、逆にうまくいかなそうと思い込めば、その現実が引き寄せられる。すでにあると思いなさい。金持ちになるためには、金持ちを演じろとか言われますよね。運がいいと思い込む行為は、運がいい現実を呼び寄せる条件を先に用意することなんです。成功者の特徴。成功者ほど自分は運がいい人間と信じている人がめっちゃ多いです。僕もこれまでたくさんの成功者に会ってきましたが、みんな自分は運がいい人間だとはっきり言うんです。逆に自分は運が悪いと言っていた成功者はガチで会ったことがありません。運任せじゃなく、運とうまく付き合っているのが成功者。この成功者のポイントは捉え方です。成功者は失敗や嫌なことがあっても、まあこれも必要だったな、気づきだったで収穫にする。結果、失敗がつまらずに流れて、成功したこと、ラッキーだったことを素直に喜ぶし、印象に残すから運がいいと自分でも思えるようになるんです。神習慣その2、ネガティブな言葉を封印する。脳科学的に見ると、脳は自分が発した言葉が誰に向けられたかを区別できないという点。例えば誰かへの悪口や愚痴であっても、脳は自分に言ったと認識するんです。A 君に言ったつもりの悪口が、自分はそういう人間だと脳は学習する。脳はあなたが言った悪口の人と同じとあなた自身を認識する。怖いですよね。そうなると脳はチャンス、行為、偶然の助けを自分とは関係ないものとして認識しにくくなります。チャンスがあったとしても気づかない脳になってしまうので、実は悪口は人に向けているようで自分への攻撃なんです。引き寄せ的に見ると、言霊は確実にあって、言葉はその人の状態を固定します。ネガティブな言葉を使っている時に人は疑い、防御、不信、攻撃、多責の状態で世界を見ています。この状態で見た現実は当然ついてない世界になるんです。悪口を言っている人は同じく悪口を言っている人と仲良くなるし、日頃から一緒にいますよね。ネガティブな言葉を日常から発していると同じような属性の人が集まってくるので、さらに状況は悪化します。成功者の特徴。運がいい人ほど言葉選びは慎重です。愚痴も言わないし、悪口も嫌う人が多い。言ってもデメリットしかないことを熟知してるからです。成功者たちは運を味方にするために日頃からポジティブな言葉を発しています。神習慣その3、運がいい人と日常的に関わる。脳科学的に見ると、人は他人の思考、感情、判断基準をミラーニューロンによって無意識にコピーしています。一緒にいると仕草や表情や口癖、服装が似てくることありませんか？時には同じタイミングで同じ言葉を発したりすることありますよね。運がいい人の切り替えの速さ、行動の軽さ、
物事の捉え方、チャンスのつかみ方は一緒にいるだけであなたの脳に自然と入ってくるんです。引き寄せ的に見ると、引き寄せでは似た状態の人同士偶然に引き合うという考え方があります。運がいい人と一緒にいると、あなたも運がいい人として生活するし、運がいい人が他にも引き寄せられて集まってくるんです。そんな人たちが集まると、いい状態が起こりやすくなります。売れてる飲食店、業績がいい会社、みんな雰囲気いいとこ多くないですか？僕は飲食店を経営していることもあり、よく他の飲食店の観察をしていますが、人気店ほど店員さんの笑顔が素敵で楽しそうで活気があるんですよね。そんないい雰囲気に人も運も集まってくるんです。結果として人気店になっていく。成功者の特徴。成功者ほど運が悪い人とは関わりません。周波数のチューニングが狂って自分の運が落ちる可能性があるからです。人生が堕落していく人の特徴で、堕落させた交友関係が原因の人が多いです。成功者は会う人、見る情報、触れる空気を意図的に選んでいます。運は人経由で運ばれてくることを体感で知っているんです。神習慣その4、行動範囲を広げる。脳科学的に見ると、同じ場所、同じ職場、同じ家、同じ日常、同じ休日、こういった同じ環境が続くと、脳はここでは何も起きないと判断し、積極的に働くのをやめて省エネモードに入ります。移動して行動範囲を広げる行為は、そんな脳の省エネモードを強制リセットさせます。脳を再起動することによってチャンスに気づき、運がいい状態を作れるんです。引き寄せ的に見ると、行動範囲を広げて選べる未来の選択肢を増やせば、チャンスの総量を引き寄せれます。同じ場所にいても、そこに突然お金が降ってきたり、どでかいチャンスが舞い込んでくることって難しいですよね。行動範囲を広げて、新たなチャンスとの接点を増やすんです。成功者の特徴。実は成功者ほど移動しています。職場を変え、ビジネスを始め、都会に住んだり、田舎に住んだり、旅に出たり、海外に住んだり。そしていろんな人に会いに行く。とにかく動くのが成功の法則。考える前に場所を変える。場所を変えれば考えも勝手に変わる。で、行動範囲が広くなると、いろんなチャンスも見つけれるし、街や店や人を分析することで、成功につながるデータ蓄積をできるんです。日本だと分からなかったけど、海外に出てチャンスをつかんだ人や気づいた人いますよね。田舎だと分からなかったけど、都会に出てビジネスチャンスをつかんだ人。逆に都会から田舎に戻ってチャンスに気づいた人。移動や旅で人生の幅を広げることでチャンスをつかみ、運がいい人になっていくんです。神習慣その後、人間関係の断捨離。脳科学的に見ると、否定、愚痴、被害者意識の多い人といると、脳は常に防御モードに入り、あなたも気づいたらその属性の人になります。この状態では判断力が落ち、チャンスをつかめない。普段関わっている友人5人の平均が自分と言いますよね。だから日頃から関わっている人がネガティブで成果出してない人たちなら、自分もそうなっていくんです。運を良くしたいなら、運が悪い人、成果を出していない人とは勇気を出して距離を取りましょう。次元を上げるためには、今の友達との別れは必然なんです。運が良くなれば、運がいい友達が未来に待っています。引き寄せ的に見ると、不要な縁を手放すと、空いたスペースに新しい縁が入ると言います。環境は人を作ります。今あなたが運が悪い、状況がうまくいかないことには全て原因があるんです。一度今の人間関係を見直してみてください。近くにあなたの成長を妨げる人、あなたのエネルギーを奪う人、悪口を日常的に言っている人、人のせいにしている人いませんか？そういった人が近くにいると、その現実が引き寄せられます。成功者の特徴。成功者は人間関係を本当にシビアに見ています。僕は人生どん底から這い上がってきたんですが、成功者はなんで弱者と距離を取るのか、興味を持たないのかと、ポンコツな自分の時に怒りみたいな感情がありました。しかし自分の次元が上がってくると理由が分かったんです。成功者たちは関わる人の質は自分に影響を大きく与えることを熟知している。言い訳、努力しない多責思考の人間と関わると利用されるし依存されるしトラブルも増えます。だから人間関係は慎重なんです。あなたが運がいい人や最高な人間になりたいのならそうでない人とは距離を置きましょう。神習慣その6、物の断捨離、掃除。脳科学的に見ると脳は高性能なので思っている以上に視界の情報を全部処理しようとしてしまいます。机の上にある紙、使っていないガジェット、床に置きっぱなしのもの、それら一つ一つが無意識に脳のワーキングメモリを消耗させている。散らかった部屋にいると集中できない。
決断が遅くなる。何をしたいのかわからなくなる。これは性格の問題じゃなく、脳が常にマルチタスク状態に置かれているから。だから部屋が散らかっているイコール思考がまとまらないはガチで構造的な問題なんです。物を減らすと脳はようやく人生を前進させることにエネルギーを集中させます。集中した脳は運をつかみやすくするんです。引き寄せ的に見ると、空間は今の自分の心をそのまま映します。使っていないものを抱え続けている。過去の思い出や執着を手放せていない。いつか使うかもで止まっている。物が多い空間はもう十分持っている。これ以上はいらない。というメッセージを無意識に出している状態。掃除や断捨離は運を呼び込む前の受信状態を整える行為なんです。特に壊れているものはすぐに手放した方がいいです。トイレやお風呂、キッチンなどの水回りは常に綺麗な状態を維持しましょう。成功者の特徴。成功者の部屋、デスク、カバン、財布を見てみると驚くほどシンプルで綺麗な人が多い。それはミニマリスト気取りだからじゃなくて、余計な情報を持たない方が判断が早くなると知っているから。選択肢を減らす、迷いを減らす、決断を軽くする。そのために持ち物も人間関係も情報も必要なものだけにしている。結果としてチャンスが来た時に即動けます。これが運がいい人に見える正体です。神習慣その7、神社、パワースポットに行く。脳科学的に見ると、神社やパワースポットに行く行為の本質は、運気アップそのものじゃありません。神社に行くという儀式は、脳のモードを切り替えるスイッチなんです。人間の脳は場所、行動、所作とセットで意味付けをします。鳥居をくぐる、手を洗う、静かな空間に入る、頭を下げる、お賽銭を入れる。この一連の動作が今までと同じ思考、行動を一旦終わらせるという合図になります。つまり神社は脳にリセット、再スタートを認識させるための装置。何かを変えたい時に場所を変えるのはめちゃくちゃ合理的なんです。しかも神社は神聖な場所と脳が思い込んでいるので効果が高いんです。引き寄せ的に見ると、引き寄せの本質はお願いすることではなく意図を明確にすること。神社やパワースポットでやっているのは実はこれ。今の自分はどこにいるのか、何を手放すのか、これからどこに向かうのか、何を実現したいのかを言語化、意識化する行為。神様や宇宙にお願いしているように見えるけど、本当は自分自身にこの方向で生きると宣言している。意図が定まると情報の取り方、行動の選択、人との縁が自然とそっちに寄っていく。だから神社に行った後、流れが変わったと感じる人が多いんです。神社に関しては、科学では説明できない波動というか、質のいい気が流れてるんじゃないかと僕は思います。ちなみに神社は朝に行くのがおすすめ。成功者の特徴。成功者ほど人生の節目に必ず神社に行きます。事業の節目、引っ越し、新年、新しい挑戦、大きな決断の前。このタイミングで神社に行く人、自然の中に入る人、一人で静かな場所にこもる人が多い。共通点は一つ。同じ思考のまま次に進まないという意識。神社はそのための分かりやすく再現性のある場所として最適なんです。成功者は運をもらいに行くというより、運が流れ込む状態に自分を切り替えている。神社に行ったからもっと頑張れる。すっきりした。一種の自己暗示。アスリートでいうルーティンに近いんです。最後にまとめます。神習慣その1。運がいいと思い込む。その2、ネガティブな言葉を封印する。その3、運がいい人と日常的に関わる。その4、行動範囲を広げる。その5、人間関係の断捨離。その6、物の断捨離、掃除。その7、神社、パワースポットに行く。どれも難しいことじゃありません。コストもかからないし、今日からすぐに試せることです。先に運がいい人という器を作るから、運がいい現象が起きやすくなるんです。僕は20代後半は思考停止で会社に行ってて、その頃は永久に終わらないクレカの残高も税金の滞納もあって、人のせい、会社のせいにもしてました。その時はパチンコに行って運を決めたり、悪口を自分に言ったり、自分はどうしようもない。運が悪い人間だと思い込んでいて、ネガティブな人も自然と集まってきてたし、行動範囲も家と会社の往復が基本でした。人間関係も浅い友人が多かったし、家もなんか物が多くて窮屈。神社も遠くてほとんど行かなかった。今日話したことを全部やってなかったんです。そんな人生から這い上がるために、いろいろ勉強して、たどり着いたのが今日の7つの神習慣です。今の僕は全て網羅した結果、どん底人生から起業して、黒字化経営もできて、海外移住を実現して、今ある程度の自由を手に入れてます。自分のことも好きになれたし、運がいいことが増えました。運がいい人には誰にでもなります。それはあなた次第です。僕にできたので、きっとあなたにもできるはず。勇気を出して、運がいい人になれる神習慣を実践してみてください。このチャンネルではこれからも世界の実業家たちのためになる情報や自己理解や成功法則を軸にあなたの人生のスイッチを押せる発信をしていきます。ここまで見ているあなたは本当にすごいです。その探求心と集中力はすでに変化が始まっている証拠。最後までありがとうございました。ではまた次の動画で会いましょう。
チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。一緒に成長していきましょう。